皆さんこんにちは。会津アースの曽根です。この綺麗な自然をずっと未来に残していきたいと思っています。空気も綺麗、天気もいい。そうすると後ろに富士山も見えます。本当に天気のいい日の地球、素晴らしい、感動しかありません。ずっと未来に残していきたいと思っています。自分にできることから始めていきます。私は仕事を通して生分解性バイオプラスチックの量産化に取り組みます。会津から地球再生の合図を行います。よろしくお願いします。